でおすすめのレストランナンバー5を決めたいと思います。はい、ということで到着しました。まだまだランキング続きます。ということでやってまいりました、レストランランキング第3位の発表です。第3位はこちらです。じゃじゃん、ソトブヌト。ソトアヤム4ドル、非常に安い。最初にね、ブルネイに来た時に連れてきてもらって非常に美味しかった。で、まあ、ソトという食べ物に衝撃を受けた。こういう、まあ、安くて、量もすごい良くて美味しい。で、まあ、一回アンケートを取って外の中で何が美味しいかと言われた、アンケートを取ったら外端サレイだったんですけど、まあトシちゃんは外ブヌトが一番美味しいと感じますね。はい、ということで楽しみです。はい、ということで到着しました。こちらが外ブヌトの外アヤム4ドル。まあこのね、麺とね、このスパイスの効いたスープと、あと鶏肉の量全部取ってみても美味しいです。ということで外アヤムいただきます。さあ行くぞ。カストリー。はい、ということで、外アヤム完食いたしました。4ドルでこのボリューム、鶏肉の量、美味しいです。あと味、最高です。なるほどです。ということで、ソトブヌト第3位、おめでとうございます。次は第2位、よろしくお願いします。はい、ということでやってまいりました、トシちゃんズレストランランキングということで、本日行く店は第2位の店です。バルコニー。はい、ということでね、最近ちょっとハマってる店で、バルコニーという店が、おすすめです。バルコニーは、まあ、あのマレーフードからウェスタンフードまであって、で一番ハマってるのがバターミルクプラム。私の一番好きな好物はバターミルクプラム、ということで、行っていきたいと思います。着きました。こちらです。ティーラップにあります、バルコニーということで、いきます。さあ行くぞ。ということで、こんな風におしゃれです、バルコニーで。結構安い。やった。まあ物にもよるけど、あのアジアフードとか、あのバターミルクプラウンも安い。これは1年前にもし出会ってたら1位だったかもしれない。やるじゃないか。トシちゃんはね、バターミルクプラウンを食べました、いつも通り。何ドルだったっけ。6ドルだったのかな、1つバターミルクプラウン、安いです。私はバーガー頼んだけど、バーガーは 10.9 ドルだったと思う。ビーフバーガー久しぶり、本当に6年7年ぶりぐらいバーガーということで、楽しみです。いや、はい、ということで来ました、バターミルクプラウンとご飯。ご飯は1ドルで、なんだっけ、ゴレンじゃなくて、焼き飯じゃなくてチャーハンになって変更可能です。で、このピクルスも結構美味しい。で、このバターミルクプラウン、だいたい6匹入ってます。たまに7匹入ってます。今日は何匹入ってますか。まあ6匹だと思う。ユージュアリー6匹だけど、ちっちゃいのとかってたまに。あとこれが美味しいよ、これ、あれに入ってるよね、ブルネイのスナックに。そうバターミルクプラウン、いただきます。6ドルです。さあ、行くぞ。どうですか。エビもいきます。これがね、美味しい、本当に美味しい、ここのバターミルクは。
ただきます。さあ、行くぞ。お、全部いった。はい、ということでバターミルクプラム食べ終わりました。まあ、美味しいですね。6ドルでこれは、このエビのボリュームと、この美味しさで6ドルはすごいです。ということで、バルコニーバターミルクプラム第2位おめでとうございます。はい、ということで、まだまだ続きます。トシちゃんズランキング、はい、次は、1位の発表になると思いますのでお楽しみに。さあ、行くぞ。はい、ということで、ランキング第1位を発表したいと思います。まあ、これは完全に、トシちゃんの感想なので、ある人によっては美味しい、ある人によっては美味しくないということもあるかもしれません。だけど、まあ、安さと、美味しさと量、それを、比べております。そして第1位はこちらです。サワディハウス。サワディハウス、パッタイ 4.9 ドル、これが美味しいです。チキン、プラウンは 5.4。Do you want to share? だから、you just want pad thai? Yes, correct. どうしようかな、私もパッタイにしようかな。どっちや？ I'll just get pad thai. Can I get 2 pad thai? はい、ということで、サワディハウス、おめでとうございます。第1位です。1位は、チキンパッタイ。4.9 ドル。ということで、あとね、週にね、3回ぐらい食べてた時代がありまして、まあ、ここのパッタイは美味しいですということで、食事前にはスープもつきます。以上です。どうですか？美味しい。なんか何これ、セロリ、オニオンスープ、オニオン、わかんない、すごい美味しい。クリアスープ、セロリスープじゃない、辛い、美味しい。はい、ということで来ました、これがパッタイです。 4.9 ドル、安い。しかもこの量めちゃくちゃ多い、大きいこの量です。ということでパッタイ、しかもなんかちょっと辛みが追加されてる。そうだね、今日はパッタイも進化を続けています。よし、ラストバイト。辛くした？どう？うん、美味しい、うん、これはクリーズランキングベスト9来る？分からんけど、ベスト10には入る？ベスト10は入るよ。ベスト5、うん、分かんない。いろいろブルネイ中のパッタイを挑戦してますけど、これが一番美味しい。そうだね、パッタイの中は一番美味しい。ということで、このランキング終わったら、次はパッタイランキングとバターミルクプラウンランキングやりたいと思います。コロミランキング、え、コロミ、でもコロミ、それほど種類知らんの、どこに、どこに、美味しい辛っ。ロージュ、ということで食べ終わりました。第1位、ブルネイで一番のレストラン、一番の料理、パッタイ、サワディ。はい、ということでサワディ、パッタイ、2人で 9.8 ドル、10ドル以内で食べてます。美味しかったです。今日はスパイスもさらについてて美味しかった。どうだった？美味しかった。はい、ということでナンバーワン、ブルネイナンバーワン料理、パッタイ、サワディハウス、ぜひ、マイレコメンデーションです。 Thank you for watching. お待たせ。